見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。狙った獲物は決して撃ち外さない機体のスナイパーデューク統合。そして未来予測を外さないゴルゴ1。企業不祥事などの不測の事態を書く同作は予言の書の一面を持つ。その予言をもとに、日本の企業が陥りやすい危機管理の誤謬を読み解く。アスタリスク、アスタリスク、アスタリスク。企業にとっての危機はどこから襲ってくるのか。外敵によってもたらされる。そう思いがちだが、実は内部の問題が引き起こすケースの方が多い。しかし、忖度好き、で臭いものに蓋をしがちな日本人は、それになかなか気づけない。最も発行巻数が多い単一漫画シリーズ、そしてギネス世界記録にも認定されている劇画コミック、ゴルゴ1の作者、斎藤孝雄氏が亡くなったのは、9月日のことだった。訃報から9月を経た今も、死の偉大な功績は多くの人々に語り継がれているが、改めて再評価されているのが、ゴルゴ1の圧倒的なリアリティである。劇中で書かれる情勢、先端技術、様々な産業の最新動向などが、官僚や第一線で活躍するビジネスマンらさえ舌を巻くほど正確に描写されており、漫画という次元を超えた情報量なのだ。ただ、実はこの作品がすごいのはそれだけではない。劇中には架空の企業が引き起こした事故、不正、不祥事なども多く登場するのだが、時を経て、的中しているものもある。つまり、未来を予見する、不祥事予言の書、という側面もあるのだ。原発事故をディテールまで的中。とりわけ有名なのが、198年に発表された、満5000年の荒野、というエピソードだ。企業側のずさんな安全管理が原因で原子力発電所にトラブルが発生。周辺を死の町にしてしまう水素爆発の危機が迫る中で、原子炉を冷却させるために、主人公のスナイパーデューク統合が敷地外からパイプを打ち抜く。このあらすじを聞けば、誰もが011年の福島第一原発事故を連想することだろう。ちなみに、チェルノブイリ原発事故が起きたのは作品発表の年後である。また、1995年に発表された、病原体、レベル、も近年、話題となった。デューク統合が乗り合わせていた豪華クルーズ船の中で、密輸されていた猿から感染力の強いウイルスが蔓延。一中感染を防ぐため乗客たちは上陸を許されず、船内で隔離されるという物語だ。密室となったクルーズ船内で未知のウイルスの脅威にさらされる、という状況が、0年、新型コロナウイルス感染拡大時のダイヤモンド・プリンセス号と酷似している。もちろん、原発事故やパンデミックを題材にした過去の小説が、予言、などと話題になるようなケースは他にもあるが、それらのフィクションと、ゴルゴ1が一線を画しているのは、事故や不正の原因、パニックの状況などのディテールが高い精度で的中している点だ。実際、ゴルゴ1の中には、発覚時に世界中で、信じられない、と驚かれたある企業の不正が、かなり細かいところまで予言されているものもある。それは、1年月の腐食鉄鋼だ。